んでください。アジサイじゃなくて僕を。選ぶってお前何を。アジサイって俺のクラスの水無月のことを言ってるのか。この先もずっと二人で、先輩と二人で歩いていきたい。僕のすべてを先輩に、身も心もすべて先輩に差し上げます。僕のすべてを、髪の毛から血の一滴まで、心もすべてあげます。もう一生先輩のことしか考えません。全身全霊をかけて先輩を愛します。先輩が死ねと言うならその通りにしますから。だから僕を先輩のものにしてください。とりあえず誘ってんならここでしちゃう。向いてないのに徹夜を連チャンして試験勉強なんてするもんじゃないな。おかげで授業中に居眠りはするわ。お気に入りのペンケースを忘れてくるわ。お願い、あのペンケース限定品でもう手に入らないの。徹夜で試験勉強頑張った私を神様はちゃんと見ていてくれと。世界的にはもう罪は償ったはずだ。なのに俺はまだ罰を。楓が死んだ。なぜだろう。涙は出ない。身近なところで人が死ぬのはもう慣れっこになってしまったからなのか。自分の気持ちがわからない。俺は楓のことが来て。私に興味があるんでしょ。別に俺は水無月さんに興味があって来たわけじゃ。紫陽花っていいわ。どうしてここに来たの。私が売りをやってるって聞いたから。抱きたいの。何言ってるんだ。ここに呼びつけたのはみんなアジサイだろ。それにアジサイが売りをやってる噂なんて聞いたことないし、やったとしても俺には関係のないことだ。わけのわかんないこと言ってんじゃねえよ。だいたいアジサイが転校してきてからもう1年以上が経ってるだろ。なぜみんなと同じ制服を着ない。こんなことよりアジサイ、教室にあった机と椅子はどこにやったんだ。何を企んでる。言え、話せよ。早く。何の目的だ。何をしようとしてるんだ。それにそんなことよりもアジサイは桐島楓が誰に殺されたのかを知ってるんだろ。倉沢彩菜、明るく元気、困ってる人を見過ごせない性格、風紀委員であり学園のアイドル的存在、毒舌で皮肉屋だ。松浦安寿、学園に勤める国語教師、自分の美しさを自覚しプライドが高い。ふとしたきっかけで手に入れた人体掌握能力、他人の体を自分の意のままに操れるようになった俺は、この力を使って自分の欲望を満たすことにした。これは俺と3人の奴隷の物語。相変わらずだらしない顔をしてるな。あんなのがいるなんてこの学園の格が下がるぜ。
親のコネがあれば出来損ないでもエリートの一員になれるのね。ほんと目障り。おはよう高崎くん。今日も難しい顔してるね。倉沢先輩、ちゃんと挨拶しないとダメ。おはようは。おはようございます。よくできました。はなまる。はやの先輩。あ、ごめんね、風琴の子だわ。じゃあまた学校でね。やだ、ぼーっと見つめちゃって気持ち悪い。今日はリムジンじゃないのか。相変わらず脳が働いてないのですわね、お兄様。どういう意味だ。考えてるの、あの人は。あ、あれ？先生、何かあったのかな。あたりだと思ったのに。あ、で、え、嘘、先生、やだ。誰、マモ、あ、え、朝からずっとそんな調子じゃない？いつも無駄に元気なのに。もうイブちゃんひどいよ。でもちょっと寝不足かな。イブちゃん、いつもと同じ。昨日はあんなに。顔も赤いじゃない、風邪？そんなことないよ。それに風邪ならイブちゃんの方が。ありがとうね、イブちゃん。大丈夫だから、ね。じゃあ、ちょっとトイレに。あ、ひまり。なんなのよ。ひまり？あ、イブちゃん。まだ赤いじゃない。次、体育だし。保健室で休んでたら？そうしようかな。
じゃあどうしよう。イブちゃんの顔まともに見れないよ。大丈夫か？先生どうした？大きな声出して。どうしたの先生。どうしたのって教え子の様子を見に来ただけだけど。元気そうだな。まあゆっくり休め。人の気も知らないで。